先生のご発表なんですが、富山大学の伊藤先生にお願いして発表したいと思います。皆さんよろしくお願いします。伊藤でございます。よろしくお願いいたします。それでは早速でございますが、最初の発表をお伺いしたいと思います。田村清和先生、関節リウマチ患者の終末期予想自立に関わる課題です。田村先生、よろしくお願いします。関節リウマチ以下 RA 患者の終末期予想自立に関わる課題について、訪問看護サービスを受けている患者を対象に検討した結果を報告いたします。生物製剤の登場を前に RA 患者の治療目標は寛解となってきていますが、高齢かつ長期持病 RA 患者の場合、終末期における自立の課題がクローズアップされています。このスライドは当院における死亡患者のうち DNAR 指示に文書で同意した患者の割合を示したのですが、悪性・非悪性を問わずその割合が増加してきています。非致死的疾患でありかつ強い苦痛があるので常に治療的介入が継続される RA 患者において終末期をどのように定義し、どのタイミングでこの問題にアプローチしていけばいいのかという判断は容易ではありません。今回訪問看護サービスを受けている RA 患者の実態から終末期医療の課題を考察するにあたり、当院関連の訪問看護ステーション利用者の全体像を調べたところ、 RA 患者と同様に75歳以上の患者の75歳以上の後期高齢者が多く、要介護3以上のものが約半数近くを占めていました。認知症老人の自立生活、日常生活自立度3以上の患者は RA 患者に比して多く、障害老人の日常生活自立度ランク B 以上の患者の割合は RA 患者の 86% に比較して少数でした。 RA 訪問看護サービスを受けている RA 患者は全部で8例いましたが、うち1例は併発した脳血管障害により本人との意思疎通ができず、今回の調査から除外しました。7例の RA 患者の平均年齢は76歳。訪問看護サービスの利用期間は最長44ヶ月。平均は24ヶ月でした。その間に平均 2.28 回の入院を経験しており、入院理由はスライドに示した通り、感染症や骨折が多く見られました。大部分は要介護3以上の患者ですが、認知症老人の日常生活、自立度3以上の患者は1名しかいませんでした。また前例が何らかの内科的合併症を有しておりました。 RA 利用期間は平均22年と長期にあたり、前例で何らかのリハビリ関連のサービスも行われていました。スライドに示すような抗リウマチ治療を前例が受けており、その副作用対策が継続的に必要な状況でした。高齢でありハイリスクな治療が適用とならないため、疾患活動性を表すラスト28の平均値は 3.6 なんであり、疾患活動性が中等度以上の患者も多く認められました。機能的レベルの指標である CHAP の平均は前例でリハビリを含む治療的介入を行ったにもかかわらず 1.732 から2.054と悪化傾向を示していました。訪問看護サービスを受けているRA 患者の特徴をまとめると、内科的合併症があるにもかかわらず症状緩和のために抗リウマチ治療をはじめとする薬物治療の継続が必須であり、リハビリも行われているが
徐々に心身の機能が低下していくこと、また高齢ではあるが意思表示可能な患者が多いということが分かりました。以上述べたような患者家族が突然の心肺停止に際し蘇生行為を希望するかとの問いに対し、約半数が不要と回答し、約半数は分からないと回答しました。余命数ヶ月と判断された時の医療行為について自分で決めたいとするものは一例にすぎませんでした。経口摂取不能になった場合、可能な範囲のケアでというものと点滴希望というものが要するでした。全体として終末期医療については十分に考えられていたとは思われませんでしたが、調査期間中に1名が死亡し、1名はご家族が DNAR 指示に合意したほど病状が悪化しました。今回は調査という名目での介入でしたが、終末期医療について率直に医療者と話ができたことについて多くが歓迎の意を表明していました。今回の7例の事例を ADL の低下の度合いと繰り返す入退院の頻度によって並べると、治療管理の必要性から訪問管理の導入に至ったもの、反復入院で ADL が低下し訪問看護サービス導入に至ったもの、当初から寝たきりゆえに訪問診療と訪問看護サービスを必要としたものに分けられます。導入の契機やその ADL の状況に関わらず、訪問看護サービスを受けている患者はリビングウィー、DNAR、遠くない死といった終末期医療に関わる諸問題を内包していることが分かりました。事実を尊重した終末期医療へのアプローチを行うのが、生きるということの個別性、精神性を理解する過程と関係性の構築が重要であり、訪問看護サービス導入が RA の継続療養の一方で終末期医療を意識したケアの始まりとなるのだという認識が必要です。グッドデスという概念が果たして存在するのかどうか議論のあるところですが、がん患者との先行研究を参考に、あえてこのスライドにあるような RA 患者のグッドデスを一つの目標とするならば、訪問看護サービス導入を契機に意識的に患者家族と何らかの話し合いや情報共有を開始することが重要と思われました。また治療や介護に関わる患者負担の問題は本人家族にとって極めて重要な問題であり、人権と尊厳を大切にした制度を実現する上では応能負担ということが可能となるような福祉社会の展望も必要であると思いました。以上です。ありがとうございました。それではフロアの方からご質問ありましたらお願いします。大変貴重な発表ありがとうございます。一般的に高齢者の方も含めて我々一人一人が自分がどういうふうに最後までいきたいのかということは考えておかなければいけないことだと思うんですけども、一部の内容の方はそれに直面することチャンスがよりリスクが高いということでそういう話をしていかなければいけないと思っていても、なかなかそういう話題というのがきちっとなされることはない。腎臓の方の透析患者さん のレポートで、ご本人が何かあった時にはこうしてほしいということを、主治医や家族は分かってくれているだろうと答えているんですけれども、実際ブラインドでそれぞれが急変時にどうするかということを調査をしてみると、ご本人の意向と全然違ってた、家族なのかまだ近いけれども主治医は全然違ってたというデータもあります。そうするとやはりその自分がどうしてほしいということをその話し合うチャンスというのはとても大事だと思うんですけども、それは今日のご発表だと訪問看護さんが関わるのがいいんじゃないだろうかというご提案というふうに受け取ってよろしいんでしょうか。長期に施設に入所したり長期に入院している患者さんは別だと思いますけども、外来を中心とした治療ということで考えた場合に訪問看護奥さんのサービスは非常にそういう点で僕は重要だし、意義性があるというふうに思っています。それはなぜかというと、訪問看護師さんは家という患者さんがずっと歴史を刻んできた場で
生活しているその場面で、